MSTV チャレンジ女子アナ神戸ルルの弱虫ライテクどうぞ。やってくれた、嬉しい。弱虫ライテクやってまいりました、はい、いつものごとくですが、今回は何ですか。今回はですね、ツーリングに行ってまいりました。嬉しい知らせじゃないですか。ですが、はい、ですがですよ、はい、ツーリングって、うん、こんなもんでしたっけ。私が思ってたのと全然違うんですよ。まあ、今回言わせてください。はいはいはい、質問。じゃがじゃん。ツーリングってこんなに辛いんですか。いいよ。こんな辛いって。ゴールドウィングの後ろに乗って言ったりしながら、ゴールデンソフトを食べたり、ダムで美味しいものを食べたり、そんなのがツーリングですよ。いや、私の行ったツーリングは違いました。あ。私が行ったツーリングは、うん、汗びっしょりで、もう本当に不安ながら運転してるのに、もう渋滞に巻き込まれて、もう、あーっていうツーリングですよ。こんなにしんどいものかと思って。とりあえず、このシーン見てみましょうか。どうぞ。ご苦労さんです。お疲れ様でした。もうここが最終目的地ですよね。一番最初の石川パーキングが最終目的地っていう感じはする。もうあのね、はい、途中が本当にここに来るまで全部渋滞。はっきり言ってこのツーリングはね、ひどい。耐える。修行だもんね、だってね。そうですね、修行です、うん、本当に。納車から35キロ渋滞。, 笑える。辛い。でもさ、はい、結構勉強になったんじゃない、いろいろと。勉強になりました。ね、あのビーコムで話しながら言ってるから、はいはい、いろいろと分かんないこととかをね。その都度リアルタイムで聞けるので、うん、すごく良かったんですが、ね、リアルタイムで暑いということもずっと伝えてました。暑い。暑い。辛い。汗びっしょり。大変みたいなね。本当に。まあでもそれをあの今度ね、ちゃんと番組にして。いろいろ分からなかったことをね、ちょっとスタジオで詳しくやりましょうね。はい、はい、お願いします。はい、いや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 、なんか、いや俺も大変だったかも、あれ。あのね、ですよね。だってツーリングってもっと楽しいもんだって聞いてたんですよ、うん、だってそれこそね、あんなソフトクリーム食べたり、うん、あ、ダメだとか、私もしたかったですよ。ダメだって、あれね、ダメだって、あやきいくあなは、はい、あれね、5月のゴールデンタイムのツーリングで、はい、バイクの季節としては最もいい季節、はい、そうね、ルルさんのツーリングは7月の最も辛い状態のツーリングで、はい、3連休の初日でしたね。さらに3連休の初日、はい、大渋滞。いや俺もね、俺もあんな大渋滞はちょっと初めてかな。初めてじゃないんだけど、僕よく怒るんだけど、はいはい、あのね、バイクだったらね、もうちょっと渋滞情報見ながらいろいろと考えていくんだけど、はい、ちょっとルルさんが初心者だったため、あんまりコース変えられないから、はい、ものの見事に渋滞に乗って、まあ、どっかで消えるだろうと思ったら、なんと35キロ全部渋滞。わあ、すごい暑い。もうヘルメットの中曇って曇って仕方がなくて、もう苦しい苦しいとか言って、もうシールド上げて、でも渋滞進むし、本当に風が吹かないんですよ。あれは辛かったですよ。あのね、多分、うん、まあ、他の都内に住んでる人は分かると思うけど、乗っていきなり山手トンネルの渋滞をずっと走ってるからね。それもまだね、すり抜けをやらないっていう状態だったので、はい、山手トンネルずっと車の後ろにくっついて排ガスに煽られ、でもね、こうミストが出たりとか、でも蒸し暑い中、永遠でしたね。永遠でしたね。あれはね、大変。本当にクラッチ握るね、もう手もおかしくなってきちゃって、うん、あ、もう意識が遠のいてくって思いながら、だんだんおかしくなってきてる中でのツーリングってこんなにしんどいものかと初めて思ったんですよね。なんか、あの、私が見てた、あの、まるチャンネルのウィズメインのモーターステーション TV はもっと楽しいツーリングやってましたよね。ね、ね、丸山さん、はい、ね、答え、私からの答えを書いておきましょう、はい、ね、ツーリングってこんなに辛いの。楽しいツーリングもありますが、はい、だってバイクって修行だから。これが答え。あの、おかしくない
いですか。いいですか。この運命の差は何ですか。あのね、あの、はい、世の中、はい、楽しいことも大事、はいね、楽しいことはそれはご褒美だけど、主に人がね育っていく時っていうのは必ず修行しなければいけない、ね、だから綾木育さんの場合はもう助者として単なるご褒美だから、だからあそこから生まれるものは楽しかっただけでしょ、はい、神戸さんの場合は修行したから何かこういろんなものがね自分の中に蓄えられていったわけでしょ、辛さの中で。でいい、はい、あやきさんのツーリングでは、はい、ゴールデンソフトを食べてね、はい、なんかパフパフのね金箔がねなんか下にくっついちゃって、あ金箔なんかまどろっこしいみたいな感じだったけど、あれがね美味しいかどうかよりも、はい、あの辛さの後の単なるミネラルウォーター、どっちが美味しいと思う。ミネラルウォーター。そうなのよ、めちゃくちゃ美味しかったですよ。そういうもの、バイクっていうのはちょっとした缶コーヒーであるとかね、はい、ちょっとした休みの時間がなんてこんなにいいのって思わせる仕様がないといけない、はい、辛さがないとバイクのその後のね楽しさが生まれてこない。だからいつも楽しく過ごしている人はあんまり楽しさを世の中に感じないんだよ。へー。そっか、じゃあ私あれはツーリングで修行してたんだ、うん、そう、修行とともに、はい、あのちょっとした喜びをね、はい、こんなに大きく感じさせる、はー、 そのためのツーリングだから、うん、まあいろいろ学べましたけど、うん、でも私もご褒美欲しい。ご褒美のツーリングが欲しい。ご褒美のツーリングね、ご褒美のツーリングね、あのまたありますよ、10月に。10月27日28日に奥多摩ツーリングがある、はい、もう行きますか。え、行きたい。あの川下りで多分水の中に落ちるとか、はい、そういうのは十分やると思う。川下りなんかツーリングって企画してるんだね。すごい、今度はツーリング行った先で川下りまでしちゃって、うん、楽しいツーリングなんですね。それもご褒美ツーリング。そう、それも今回のねご褒美ツーリングの中でもしかしたらあれだよ、みんなの団体のマスツーリングとは別で一人で行ってこいっていうのがあるかもしれないから、え、一人で現場行ってこいみたいなね。あ、え、そんな、え、ものツーリングは別にマスツーリングだけはツーリングじゃないから。え、ツーリングって2人以上で行くもんじゃないんですか。いや、現場に集まればツーリングでしょ。え、現地集合現地解散ってことですか。まあいろんなパターンがあるから、はい、楽しく、はい、ね、優しいツーリングもあれば、はい、あの神戸さんに似合う修行のようなツーリングもあるので、ぜひ神戸さんには番組企画としては必ず修行もので、ご褒美ツーリングがいいです。神戸さんには修行がご褒美だから。え、なんで。え、だってそういうキャラだよね。いやだって自虐ネタとか弱虫ってやってるから、こういうのをキャラにして歌ってるんだよね。だってこれ俺が作ったキャラじゃないから。神戸だってゴールデンがソフトクリームのアイス食べておいしいってやりますよ。まあまあそんな形でね、ツーリングまたねやりますんでね、それがね辛くなるかどうかは、はい、これはまあ天候次第であったりとか季節次第であったり、ね、うん、まあそれにね、まあこうなんていうのかな、やっぱり常になんていうのかな、当てはめられたもんじゃない。海外旅行のねなんとかツアーみたいに、うん、当たり前のように当たり前のことが起きるんじゃなくて、なんでこんなに辛いのっていうことが起きてもそれを楽しむというね、うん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 、ことを重んじてれば楽しいですよ。そうですね、あの時仲間がいたから本当に救われたっていうのもありました。だから今回は一人で行かせるかもしれない。やだ怖い。はい、いいですか、視聴者の皆さん、10月27日10月28日に、奥多摩ツーリングっていうのをねちょっと計画してますんでね、はい、ぜひもしお時間ある方はですね、付き合っていただければと思います、はい、申し込み方法は多分、はい、まあ、こちらに申し込みというかね、うん、まあ、その日空いてるんで行ってみたいですって言っていただければ、はい、こちらの方から連絡しますんでね、はい、まあぜひ修行かもしれないし、もしくは優しい釣りかもしれないし、一般の人には結構優しいですで番組企画としてこう修行っていうのをやってる、ちょっと弱虫ライテクだよね。弱虫ライテクです。そうそう、でもご褒美ライテクも欲しい。いやいやいや、まだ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 、まだまだご褒美ライテクはね、まあ、他の女子アナに行こうかな。なんでですか、それまだ
ということで、はい、神戸さんのですね、弱虫ライテクはまだまだ続きます、これからも楽しみにしてください。それではまたお会いいたしましょう。またねー。